こんにちは、時計メガネアクセサリーリコードでございます。今回ですね、スイス製腕時計 の、 電池交換についてちょっとご説明したいと思います。スイス製なんですけどね、ちょっとメーカーがちょっとね、あんまり分かんないメーカーなんです。スイスの機械、入ってますんで、そのことで、まずこういうタイプね、ちょっと一回バンド外さないとできないですよね。ちょっと大きくしますね。まずこの伸びるバンドなんですけど、これを一回、外しまして、ここにはゲグちゃうんですよね。ちょっと時計がね、こう小さいというか、あんまり大きくない時計で、でここに電池入ってますね。非常に薄型の時計なもんですからね、ちょっとこういうタイプっていうのは、どちらかというと防水性とか、そういうのはあんまり強くない時計ですから、例えば水かけたりそういうするとちょっと中に影響を受ける場合ありますのでね、それにちょっと気をつけた方がいいと思います。ちょっとやっぱりボルト落ちてきてますね、やっぱりね。でちょっと今取り替えてますね。必ず私どもでは日付を入れますんで、自分の筆跡ですからもう分かりますんでね。今日は令和元年の10月の25ですね。でこのように入れまして、一応スイスのエタ社のムーブ入ってますからね。スイスの場合ね、スイス製の場合はエタ社のムーブ使ってるメーカー多いんですよね。独自で出してるとこもありますけど、であとこれちょっと秒針ないもんですからね、5時と46分47分ぐらいになりますね。こういう感じでね、合わせましたので、あと鎖つけてこれで OK でございますので、どうかよろしくお願い申し上げます。